映画ヒーリングとプリキュア、夢の街でキュンとゴーゴー大変身、映画トロピカルージュプリキュアプチ飛び込めコラボダンスパーティー、せーの、映画公開記念ヒロイン声優トークセッション、イエーイ。重なる2つの花、キュアグレース、花寺のどかキュアグレース役ゆうきあおいです。イエーイ。大いなる希望の力、キュアドリーム、キュアドリーム夢原のぞみ役の三平優子です。よろしくお願いします。ときめく常夏、キュア様、キュア様、夏海真夏役のファイグザイです。よろしくお願いします。ヒープリチームとしては、劇場版やってもらえてよかったっていうのがまず第一にありつつ、やっぱりこうなんですかね、みんなでこう迎えてきたアースが初めての銀幕デビューだったりもしたので、そういう意味でもアースやっと映画だねみたいな感じになったりしてですね、もう映画が来るぞっていうのも本当大盛り上がりというか、本当我々自体も大変楽しみにお祭り騒ぎしながら、待ってましたし、今回はね、プリキュア555さんが参加してくださるということを聞いていたので、なんかそれも含めてやっぱ当時リアタイしてたよっていう、フォンテーヌとスパークルがリアタイ組だったんですよ。なのでもうそれにソワソワしちゃってて2人とも、そこもね含めてなんかすごい私たちも気持ちが上向いて、なんかアースと2人でなんかいいね、楽しみだね劇場なんて言いながら、アフレコに臨んだので、とっても楽しく撮り終えることができました。最初すごい、これドッキリじゃないよねっていう感想だったんですけど、ローズ役の仙台愛理ちゃんと一緒になんかお邪魔しますって感じで映画の現場に、アフレコ現場に行って、まあもちろんそのヒーリングとプリキュアの現場としては初めてだったんですけど、でもプリキュアっていうその現場としては変わらずに、あまりまあその緊張せずに、なんかこういつもの場所に帰ってきたじゃないですけど、なんか古巣に帰ってきた気持ちで、でも新しいプリキュアとも一緒にすごく楽しく収録できたなっていう感想です。慣れた上で、はい、どういう今意気込みだ、どういうアピール今の何ですかなんかちょっと、もし映ってたらなんかあれかなこんな風にヒープリの最終回のバトンタッチの回でもすごく私の緊張をほぐすためにポジティブに捉えてくれたちょっとわざとジョークを言ってくれたりとかしてくださって、すごく緊張をほぐしてくださったんですね。なので私もトロプリを最終回まで無事に演じ切った時に、次の方に託す時に、そんな先輩プリキュアになれるように頑張りたいと思います。めっちゃいい話めっちゃいい話泣そうそう、それそれそれだよ、乗っかってきたアフレコ前のルーティーン、私はなんかそのキャラの個性に合ってる曲、イメージソングとかを家で歌ってから行ったりします。概念イメソン、そうです。あ、もうなんでそんなオタク興奮が出てるのに言おうと思ったけどプリキュアだしなと思って言えなかったのに、ごめん全然文字に直せなかった耳から入ってきたんだけどちょっと文章に直せなかったまあキャラのイメソン、イメージソングを選んで、この曲がこのキャラっぽいなと思ったらそれを歌って、もしカラオケに行ける時があったら直前にカラオケ行って歌ったりセリフ練習してから行ったりします。すごい面白い。でもいいよね、なんか歌とかってこう短時間にこうグッと感情移入するものだから、そうですそうです、入りやすかったりするよね。プリキュアの時だけ、はいはい、望みの声出るかなっていう緊張が自分の中にあって、はい、リンちゃんっていうセリフを言います。のぞみが、リンちゃんっていう声をやらないと、なんか私の中で、のぞみ、一番のぞみらしいセリフ、リンちゃんみたいな。それだけ呼んだってことですね。ちょっとそう思うとなんかちょっとキュンときますけども。何かな、私ですか、ゆきさんは。トイレ行くかな。大事ですからね。リラックスするために。ここで
ここでしくじるわけにはいかないみたいなこれ謎の緊張感といいますか、なんか絶対に良い形にして次に受け渡さねばみたいな、良い形でずっと紡がれ続けてきたものをなんかちゃんと受け継いで受け渡さないといけないみたいな、すごいこうドキドキはやっぱありましたねって思ったけど、なんかそれこそなんか劇場でなんかドリームちゃんと一緒にこういろんなこうシーンを演じることができたことによって、なんかすごい指針が、そうプリキュアの良さってこれみたいなのを見せてもらいながら収録させてもらえたので、ミラクルリープの時はまだグレースを演じて間もなかったっていうのもあったんですけど、結構なんか今回はもう本当に何でしょう、こうドリームちゃんにもらった希望とみんなで作り上げてきたヒープリはきっとこういうものだってこう見てきたものがこう一個になって、なんかすごい楽しくこうまっすぐ進めたみたいな感覚がありますね。ファイブの映画についた短編がオールスターズの最初だったので、なんかその先輩と一緒に始めるっていうのがなかったんで、なんか逆にその、オールスターズやって自分たちの映画の最後の時かな、フレッシュが入ってきたのが、なんでなんかこう最初からなんていうんですかね、バトンをもらうというよりかは、それは現場で、マシオさんをはじめ、スタッフの皆さんがなんかこうだよっていうものづくりの姿勢を見せていただくというか、その現場で一つずつ、セリフであったりとか、その今週のお話であったり、なんかそういうものにこう向き合っていくっていうことだったと思うんですよ。だからなんかこうこれがっていうよりかは、その積み上げてきた中で、その自分たちの、プリキュアであり、みんなのプリキュアを作っていけたのかなって思いがあったんで、なんか怖くないよでもなんかこうね、積み重ねていくと、なんかすごいそのなんていうんですか、こう伝統じゃないですけど、多分重みが増していくように、受け取る側が感じるものだと思うんですよね。でもなんかそれをその受け取って頑張ろうって多分思ってくれるだけで、それだけで十分なんだと思います、だから変なプレッシャーを感じずに自分の楽しいプリキュアになるといいね。わかりました。じゃあそうします。イエーイちょっとファイルーズさん特権のやつ行きますか。はい、ファイルーズ愛さん特別カード、今のうちに聞けること先輩に聞いていいですよ、先輩アドバイスお願いしますとのことで、私もトロプリのアフレコが数はちょっと進んできて、いつもぶち当たってしまう壁があるのでお伺いしたいんですけど、テストの時とか、あと家で練習してくるので、もう練習をしすぎて、いつも声が本番でこうおテントサマーストライクピクトリーみたいにこう裏返っちゃうんですよ、声を使いすぎて。でもなんか思いっきりやりたいんですよ、常に全力じゃないと、喉開かないと真夏の声って結構ずっとガーって感じなのでなかなか出にくくて、裏返らずにセリフを言う方法とかを決めるとこうバシって決めたいんですけど、どうしたらいいですか、どういうことを気をつけてらっしゃいますか。ちゃんとしてる質問だ、技術の話ですよ、技術の話ですよ。これはもうプリキュアの先輩方にしかお伺いできないので。先輩どうですか、それこそさっきキュアドリームの声でちょっと、いろいろ試行錯誤されてるとのお話だったので、ぜひ聞ければと思い、いやでもテンションで乗り切ってるからな結果なんかどうなんだろう、声出しというよりかは、なんかこう気持ちで演じてる部分が大きいんだなっていうのを今回の映画ですごい改めて自分で実感 したんですよ。なんか頭が良さそうなセリフを望みで言うのは無理だなって今回思って、だからこう一番キャラクターらしいセリフとかで声出しはするんだけれども、でも
正直私がやってた時は、まあ、必殺技とかこう決めるセリフは確かに無理だけど、なんかこう、うん、ひっくり返っちゃっても気持ちが乗ってればいいみたいなところもあると思うんだよね。だから気持ちが正直っていうのが一番大事だとは思うんだけど、はい、素敵、気持ちですね。でも逆になんかあんまりやり込みすぎないっていうか、こう現場で作る気持ちとかもあるから、あんまり私は決め打ちで行くってことがないんで、うん、なんか練習してない先輩みたいになるとあれだけど、なんか、うん、めちゃくちゃこれも技術の話なんだけど、はい、どこが裏返るワードなのかを覚えておくといいよ。例えばなんだけど、私だとあの母音がイの音は裏返りやすい。私もです。そうだよね、イってなっちゃうんでね。どうしても声帯がキュッて締まるから、はい、そこはこうそこだけ体をちょっとふくよかに使ってあげないと出にくかったり、うん、私もヒーリングフラワーの火がやばいんだよ、あみたいなのがあったりするので、そこだけちょっと反動つけてあげるとかみたいに、うん、こうちょっとこうどこでが体も楽器だからどこ使うかによって音違うから、うん、なんかそういうのをなんかせっかく1年あるから、うんうん、あのたくさんこう勉強させてもらってくるといいかもね。わかりました。すごくためになるお話をいただきました。ありがとうございます。全然違うアドバイスしてもいい？はい。ピンクの服すごい必要だよ。あーマジそれめっちゃ言われました。あの受け継ぐ時に、受け継ぐ時にその話したの。受けるんだけど、なんかこうチームでさ、うんうん、それぞれのカラーがあるし、ありますね、なんか子供向けだから、うんうん、で絵で普段見てる子たちにこう取材でこう、あこの人がこの役やってるんだって、うんうん、まあ、分かりやすくっていう意味でもそうだし、うんうん、みんな最初どうするって話したらね、それぞれのカラー入ってればいいんじゃない、それが楽だよねみたいな流れで、なんとなくこうみんな色を入れるっていうのが、確かになんか代々みんなやってるって話を聞いて、ね、うん、ピンク機内派がピンクになっちゃうと、もうえらい、もうなんかこの今回の映画で何が一番大変でしたかって聞かれたら、うん、ピンクの衣装を探すのが一番大変でした。え、でもそれめっちゃ可愛いですよ。久々にそのピンクの、久々にピンク探した。ピンクどうしようって、ね、これ自分で蝶々貼った。そうなんですか。素敵、すごい素敵。私後でどこで買ったのか聞こうと思ってたぐらいそれすごく好きで。夢あるで叶えたい欲望。ありすぎる、ありすぎるな。夢ある、え、ちょっと待ってくださいね。あ、でもラビリンをモフモフしたいです。 あれすごい憧れてて、なんかラビリンが、私今すごい健全なこと言った、ラビリンがこうモフってここにいるじゃないですか、のどかの、あれすごい憧れてて、え、かわいいみたいな、私もなんかフードとかに入れたいと思って、で胸ポケットにラビリンとか入れたいから、ちょっと夢 R でラビリンを、我々の東京にも呼び出してですね、ちょっとモフらせてもらうっていう、モフ感で言うとでかいドーナツに埋もれてみたいっていう。かわいい。もう埋もれる、いや乗り越える、穴に入る、なんかわかんないですけど、なんかその見たことないものをせっかくだから、なんかこう具現化したいですよね。なんか東京ドーム1個分みたいな、なんか東京ドーム1個分のドーナ ツ, ーナツ最高。いくら食べても太らないお菓子が欲しいです。あ、いい、ちゃんと女子っぽいし、ね、いいですね。太らない体っていう夢があるもん。あ、それがいい、それがいいです。お菓子に限らず。てれ、プリキュア声優になるとこんないいことがある、そんな特権あるという、なんか自分の演じてるキャラクターを子供たちが本当にキラキラした目で見てるのを見れるって、いやすごいなって思うんですよ。私は大きくなってからプリキュアにハマった お友達なんだけど、だからなんかプリティストア、東京駅のプリティストアでなんかそのガチャとかね、1人5回まで連続で回していいんだけど、あれってルールがあってお店ごとに、それから時を経て自分がプリキュアになって自分のガチャを子供たちが回してるのって、その喜びたるや、うんうんうん、なんか嬉しくなっちゃって、近所の子供とかがなんかプリキュアのトレーナーとか着てて、グレース着てるみたいな、お姉ちゃんグレースと友達だよっていう感じになるんだけど、あのとても温かい目で見るみたいな。いいですね。そういう、うん、すごい特権だなと
思います、うんうん、どんな役でもねファンの人いてくれるの嬉しいですけど、うん、なんかよりね子供たちの夢にこうすごく近い作品なんだなっていうのを感じられるのは、うん、とてもこうプリキュアならではの特権なんじゃなかろうかと思ったりしましたけど、うんうん、そうね、なんかこう映画館とかでライトをまあ振ったりとか、うん、今回のはまあ光らせたりとか、はいはい、なんかこう目に見える形でね応援してくれるっていうのが見れると、うんうんうん、普段のそのテレビで見てる人の反応だけじゃなくて、うん、なんかこう実際に自分がこう映画館とか行って見れるとより実感できたりは確かにするね、うんうん、それで言うと私ちょうどプリキュア5が中学生だったんですけど出た映画見に行きましたよ。ライト振りましたもん。本当に、はい、楽しかったです。いや その時に見てた映画の主人公様とこう肩を並べてこう映像に出てるなんてもう当時の私にそう言っても未来はそうなってるんだよって言っても絶対信じなかったと思いますそのぐらい今もうすごい興奮してます、うん、大丈夫さっきのドリームに聞こえたかな。あちゃんと聞こえたちゃんとドリーム本当に本当私ガンバランスでダンスもすごい覚えてました。あ本当に、はい、あ嬉しい。そういう特権です違うか続いたならではの特権です、まあ、そうだよね。あとは、ね、やっぱりこう、はい、プリキュアな声優っていう人たちが業界にもいっぱいいるんでなんかもうプリキュアになりましたっていうだけでプリキュアファミリーがもう一気に増えるっていうのはなんとなくこうプリキュアを演じたからこその特権なのかなって、うん、なんかこう現場でもなんか私もあなたもプリキュアみたいな確かになんかまあ先輩とかもそうだし、うん、プリキュアラインがあってえなんか卒業放映が終了すると卒業するとなんか仲間に入れるみたいな、OB 特権じゃみたいな。じゃあもうすぐじゃあゆうきさんも入れられるんですかね入れていただけたらプリキュア SNS 仲間なんて言ったらいいんだろうね、本当にね、なんか学校を卒業するみたいな気持ちというか、うん、あの学友みたいな気持ちになれるってことなんだなと思って、うんうん、それだけ結束強いんですね皆さん、うんうん、そうだね。映画になるとねみんなでこう集まって確かに一緒に戦うけど、なんかそう今回ヒーリングッドに入った時もなんかやっぱり初めての現場に入るっていうのじゃなくて、うん、私もなんかプリキュアの現場に入るっていう気持ちだったし、うん、なんかこう一緒にせーので戦う時もなんか一緒に必殺技打つのは初めてだけど、でもなんか別になんて言うんだろう、普通っていうかなんかこう特になんかこう違和感とかなく、うん、せーので急に打っても揃っちゃうよみたいな、なんかなんて言うのね、プリキュアならではの感覚っていうか、うん、そういうのがなんかこうあるから、なんかそのやっぱつながってるものとか同じプリキュアって作品を作ってるんだなっていうなんか息の合わせ方みたいなのが自然とできてたというか、そういう強みというかファミリー感みたいなのがプリキュア的呼吸ってありますよね。うん、重なる2つの希望の力、ドリームキュアグレース。映画ヒーリングとプリキュア夢の街でキュンとゴーゴー大変身と映画トロピカルージュプリキュアプチ飛び込めコラボダンスパーティーは3月20日土曜日より全国ロードショーとなります。せーの、ぜひ劇場でお楽しみください。3、2、1、みんなの心に夢ある。ここは夢あるでできた夢の街、その夢いただくぞ。かぐやちゃんが狙われて夢の街が消えてしまう。夢を持つのは自由だよけどこれ以上大切な友達を傷つけさせるわけにはいかない。みんなの夢の力で奇跡を起こす。誰かも思う時、誰かと笑う時、それがあの小娘との夢。夢に大きいも小さいもありません。かぐやちゃんの夢、それをバカにするあなたなんかに、私たちは絶対負けない。やろう、プレス。映画ヒーリングとプリキュア夢の街で